死と苦しみ、我が人生無数の犠牲を払った後得たものはそれだけじゃ。己の道はまやかしじゃ。徳などいらぬ。我がこの手で掴むべきものを取るまでじゃ。わあ、乱れたい。こたび、カゲロウは滅びる。旅に出ておったようだな。新たな決意に満ちておる。何を学んだつもりか知らぬが、足りぬわ。ただわしはお前をまた撃つだけのこと。弱さは捨て去った。二度と負けはせぬ。やっと分かりおったか。誰が負けることはないという。弱き者よ、取るに足らぬ。それがお前の読みの深みでの決断か。さぞ苦しんだであろう。己を責めながら、我はためらいなどせぬ。ただ奪っなのだ。我の苦難を放ち、我は真の強さを得たのじゃ。我は己を優に超えようぞ。武士の誇りなど弱く恐れる者どもの大義名分。しことにとらわれるなど愚か者のなすこと。見よ、ここに残るは悲しみと悔やみのみ。核のごとき義は飛躍の足かせとなろう。取るに足らぬ義など捨て、望みのままに進んでみよ。これよりは俺に値するもののみを求めよう。